福祉課の荒川永田さん、甲府市からエントリーの吉田さん、原田さん、甲府市からエントリーの吉田さん、原田さん、もしいらっしゃいましたらホーム席までお越しください。北九州市からエントリーの荒川さん、永田さんペア、甲府市からエントリーの吉田さん、原田さんペア、予選11組になっております。北九州市の荒川永田ペア、甲府市の吉田原田ペア、もしいらっしゃいましたらホーム席までお越しください。
ましたら決勝トーナメントに入りますので準備の方お願いします。それから決勝トーナメントの1回戦に関しましては審判が、おりませんので、審判になっていらっしゃる方に審判をしていただくようになるかと思います。審判もお呼びするので、よろしくお願いいたします。決勝トーナメントにおきましては敗者審判となります。試合をした負けたペアが次の試合の審判をしていただくようになります。よろしくお願いいたします。